皆さんこんにちは。動画見に来てくれてありがとうございます。青鬼オンライン4.5周年の塔を3回やっていきたいと思います。さあ、今回はいかがなものか。新しい道を見極めて、鍵を3つ、鍵を集めて扉から脱出しようということで、ここはたけしんからの逃走ステージ。ボタンを押すときにステージが隠れちゃうので、道順を覚えましょうっていうステージですね。12121ということで、こんなか、おっと、こんな感じで道を覚えていくということですね。意外とね、覚えてられるんですよ、人ってね。不思議なもんで。さあ、遺跡の鍵やっちゅう。これをあと4回やってて、ここはたけし鬼が11112121。OK。たけし鬼がこうやって出てこないので、11111、OK。このリズムでね、やっぱ覚えると自分はやりやすいですね。12111112とかってね。さあ、BGM が来てるけど関係ない。12121111、OK。さあ、出てから12だですね。出てから1、やべ。やべ。忘れちゃった。あっ、ちくさい。やっちまったぜ。忘れちまったぜ。俺としたことが。一瞬に頭真っ白になっちゃったな。やったー。やったよ、やったよ。違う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 。違う違う違う。本当に。ちょっと待って、一回集中しよう。一回集中。一本集中。はい、11212。で、こっから壁沿い。OK。いや、なんかね、あれですね。今、口で言ってただけで、頭に入ってなかったら全然ね。やっちゃん、一生の不覚ということで、マジでこう言って、1111、よし。いやー、人間ってさ、本当に全然気持ちがこもってないと覚えてないじゃん、やっぱり。今のも全然気持ち入ってなかったから、やっぱり人間としての言語能力が欠如してたよね。さあ、ここでさっき間違えて、もう一個先か。壁沿い行ったら壁材に行ってクリアと。さあ、忘れずに取る。ここね、一回行っちゃったらね、さあ、ここちょっと待って。1111112111。OK、大丈夫、大丈夫。余裕ですね、余裕。1111121111、OK。さあ、4つ目もどんどん行きましょう。さあ、ここ、たけし鬼が出てくるんだけど、なぜかたけし鬼は私のところにゴールしてくるので、1、123、1、1、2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 、
伝いの方に行こうかな。ね。OK。1、1、2。で、ここでたけしが来るんだけど、あそこに来るまでなぜかこうやって私のところに時間稼ぎに来るから、あとは問題なしです。でもこんな、こうやってクリアするともう簡単すぎてつまんないだろうから、ここでチェイスぐるぐるだ。たけし何してんだよ、ガタガタ震えてろや。ゴール。OK、ヤシの木。ヤシの木。さあ本日ここまで。それで6周年じゃんけんやっていきましょう。いくぞ。最初はグー、じゃんけん。おお、勝ったぜ、勝利。さあ、連勝記録。これやってる最中に10いけんのかな？お、2回勝利した、珍しい。いつもだったら1回とか2回目で普通負けるんだけど。さあ、3連勝して。あいこ。これで多分、もう1回チョキだろう。おお、負けたぜ。OK、バイバイ。